はい、トムです。今日は占い館ルーチェから重大発表があります。3月9日にね、占いイベントをやるんですけども、その時同時に第1回スピリチュアルトーナメントというものも開催しますよ。これは出展者様ね、自動に参加してる感じになってますんでね、気にしないでくださいね。僕ね、盾欲しかったんですよ、こういうの。第1位ゴールドプライズ金賞のこと、第2位シルバープライズ銀賞のことだよ。そして第3位はブロンズプライズ銅賞のことです。そしてね、それ以外にもトム会長賞というのも作りました。頑張ってる人には僕プレゼントしちゃいます。レインボーに輝く盾たち、意外とこういうイベントやってなかったのよ。日本初になります。こんな感じにも並べてみました。ぜひぜひね、今後の活動にもプラスになると思いますんでね、よかったら撮ってくださいね。参加者様、来場者様も引き続き募集してます。間もなく終了になりますよ。友達にも教えてあげてね。